行こう行こう、マミさん。雨降ってるやん、もう。でもね、みんなにね、元気な挨拶、ルーちゃんです。さあ行きましょうか。左をよく確認して右を見て安全運転。雨嫌やな。せやね、雨はな。何？カットしてしまう。そうやな、賢いな、ママさん。お、着いたで、パパさん。さあ行こう、散髪散髪。いやー、大変だった、パパさん。うわー。何、パパさん終わったよ。見て見て、どう？今日の。どうやろ。失敗。やっぱり失敗。これもう気になったけどな。ワオってこっちがワオやわ。何？お疲れ。なあ、もう全然雨止んでないやん。もうママさん、パンチパーマのおっさんってな、もう勘弁してよ、ママさん。ところでパンチパーマってなんなん？